はい、どうも、アミです。皆さんお元気でしょうか？もう今日もすでにやっちまってるわけなんですが、今日は大麦の焼酎、いちこでやってます。今日の、映画、いや、今日はテレビドラマなのですが、1979年から80年にかけて放映されましたテレビドラマ、探偵物語です。松田優作、村川徹のコンビです。この二人に付してたくさんの、おなじみの役者さんがとても面白いですね。それでは、昭和を振り返っていきたいと思います。エピソード5、水谷豊さんが出てます。はい、一緒に振り返っていきましょう。Thank you.
された1979年は昭和54年。この頃はソープランドをまだトルコ風呂と呼んでいましたね。そんな時代背景もとても懐かしいですね。今日は最後までご覧いただきありがとうございました。またお会いしましょう。